イケメン俳優の磯村勇斗さん。仮面ライダーゴーストで人気俳優となり、最近は多くのドラマに出演しています。そんな磯村さんの経歴をまとめました。小学生の頃は俳優ではなくコメディアンになりたいと思っていたそうで、特にアンジャッシュやインパルスに憧れていたそうです。目立ちたがり屋で注目されることが大好きな少年でした。部活でもサッカーをやっていたそうで、オーディションサイトデビューでは人生で一番頑張ったと語っていたので、かなりサッカーに熱中していたのではないでしょうか。頭も良かったようで、勉強を頑張って満点を取ったら、おもちゃを買ってくれたこともありましたと話しています。中学時代はバスケットボールもやっていましたが、学校の授業で友達と自主映画を作って演じたことがきっかけで俳優を志すようになった。その映画は反響が非常に大きかったようで、インタビューでは次のように語っています。中学2年生の時に学校の課題として友達と自主制作映画を作ったのが役者を目指すきっかけになりました。沼津の少女ハイジという作品で15分くらいの長さでした。私が脚本を書いてカメラ撮影をして自分でハイジを演じました。学校で上映した時、たくさんの拍手をもらったんです。その時に自分は役者にならなきゃと思ったんです。磯村さんのオフィシャルブログによると、俳優だけでなくモデルのオーディションにも応募していたという。ジュノンボーイって中学の時だったかな。一回応募したような気がします。初めて携帯で自撮りをしたことしか覚えていません。そして中学3年生の時、磯村さんは大きな決断をします。親に東京に行って役者になりたいと言ったら高校に行けと言われたので地元の高校に行きました。15歳の頃から俳優になるという明確な目標があったんですね。その俳優の夢を持ってしぶしぶ高校に通うことになります。高校時代はやんちゃで校則の厳しさに反発していたが、もし母校訪問企画があればオファーを受けて母校で素直に謝りたいとも語っていた。普通科の学校に通っていたが演劇の勉強をしたいと思い、磯村さんは沼津演劇研究所を見つけ、高校2年生の時から週1回のペースで演技の勉強するようになった。初舞台は高校2年生の冬、30歳の男を演じたそうです。沼津演劇研究所は現在活動休止中ですが、磯村さんへの影響力は計り知れないものがあったと思います。部活は沼津で盛んなバスケットボールをやっていて、卒業するまで続けていましたが、地域には強豪校が多いようで、県大会にもインターハイの決勝にも出られませんでした。磯村さんは中学生の頃から演劇をやりたいと思っていて、大学に行くつもりはなく、高校卒業後はプロダクションや劇団に入りたいと思っていたそうです。しかし磯村さんの両親は大学に行ってほしいと言っていたので、演劇を学べる桜美林大学に進学することにしたそうです。演劇の勉強はできても、大学は授業を受けなければなりません。4年間はあまりにも長すぎて納得できずに、3年生の9月に退学しました。大学生活についてインタビューでこんなことを言っていました。実は私は2年半で大学を中退しました。やはりメインは学生の授業ですから、4年も大学にいるとモチベーションがなくなってきて、毎日に満足できなくなっていきました。大学の授業では多くのことを学んだと想像しますが、磯村さんにとっては現場感が欠けていたのかもしれません。
その後、パブやカフェでアルバイトをしたり、オーディションを受けたりと、多くの仕事をこなしてきました。一人暮らしをしていましたが、友人に食事を分けてもらうなど、貧しさに耐えながら演劇を学んでいたそうです。磯村さんの役者への熱い思いが伝わってきますね。磯村さんは、ルックスだけでなく、ファンの間では、性格が良いと話題になっています。彼の性格とは、一体どのようなものなのでしょうか？性格がわかるエピソードをまとめてみました。夢を諦めない努力家な性格。中学卒業後は俳優になりたいと思っていましたが、親に反対されて高校に進学したそうです。さらに、母親は高校卒業後も大学に進学するように勧めていた。しかし、いくら両親に反対されても、俳優になることを諦めず、最終的には大学を中退して俳優になることになりました。そして、現在は映画やドラマに引っ張りだこの人気俳優ですよね。普段から夢を諦めていて、周りからの反対があると弱気になってしまう人も多いですよね。しかし、磯村さんは子供の頃からの夢を叶え、俳優としてさらに成功しています。これだけの成功体験を持っている俳優は、そうそういないと思います。挑戦しても諦めない、そんな努力家な性格がかっこいいと思います。一方、恋愛に関してはクールな性格だそうです。磯村さんは過去のインタビューでも語られているように、恋愛に関してはとても控えめな性格のようです。積極的にアプローチするのが苦手なんです。そして彼女が自分に興味を持ってくれていないと感じたら引くタイプです。とても潔い性格なのですね。確かに女性が自分に興味がないとわかると引いてしまうのはわかりますね。それは相手の気持ちを大切に考えているからかもしれません。このエピソードも男らしくてかっこいいですね。磯村さんは中学生の時から役者になりたいという夢を持ち続け、そのために自分に何が必要かしっかり決断して進んできたのですね。その思いがいろんな役に結びついているように思います。これからますます人気が出ると思うので、頑張ってほしいですね。